二次燃焼の焚き火台比較してみました。ステンレス焚き火ストーブマックスです。これね、二次燃焼で、少ない燃料でも高火力っていうところで、結構さっきの、ソロストーブ、レンジャーと形は似てるんで、どんなもんか、値段がちょっとお安いので、そこも気になるところなので比較していきたいなと思います。ちょっと大変かもしれないです。はい、さっきの青いテープ剥がして終わりました。結構大変だったんで、自宅で1回開けてから、やった方がいいです。キャンプ場でやるとちょっと大変です。